本日はお暑い中、わざわざお越しいただいてありがとうございます。演奏する曲も少ないですし、全然下手なんですけど、最後まで聴いてってくださると、辛いです。辛い？ごめんなさい。間違えました。幸いです。幸い。幸福の幸。聞いていってくれると嬉しいなってことです。でも、本当は聞いてほしくないかもとか思います。って、何言ってるのかな、私。今日のためにみんな練習を頑張ってきました。辛いこともたくさんあったけど、それでもやってきてよかったなって思います。だから今日が終わったら少し寂しいんです。みんなで集まってワイワイやるのが好きだったから。でも何事にも終わりってあるんですよね。楽しかった毎日もいつか思い出に変わってしまうんですよね。終わりがあるからこそみんな頑張るんだと思う。別れがあるからこそ精一杯その人を愛するんだと思う。楽しかった思い出で夢をいっぱいにするために。でも私は信じてます。終わらない日々もあるはずだって。好きな人とずっと一緒にいられるはずだって。バカだなって笑ってもらっては構いません。そしたら私はこう言います。じゃあ見ててごらん。私は最後に笑って死ぬから。バカみたいに愛を信じて大好きな人に抱かれながら死ぬからって。ごめんなさい。話がそれちゃいましたね。すみません。私こういうの苦手で。そうです。曲です。曲の説明をしなくては演奏が始まりません。メモにそう書いてありました。
けのありがとうを込めて今あなたに送ります。晴れのち曇り時々雨、聞いてください。